この町を滅ぼしたのは私たち人間。シャドウはいくらでも生まれてくる。人間がいる限り。どんどんシャドウが大きくなってる。やばいって、あんなのに暴れられたら町が飲み込まれる。私たちの未来がなくなる。次回第11話、未来の終わり。